大変長らくお待たせいたしました。本日もファイプロ実況の時間がやってまいりました。さあ2本目の収録を始めようとしたら、玄関から嫁さんが自転車を止める声が音が聞こえてきたので、前回とは違うテイストの収録になると思いますが、やってまいりましょう。2020年末タッグリーグ、前回の続きやっていきましょうかね。はあ、急に。というわけで、現在見ていただいているのが、ファイプロワールドの方のランキング表ですね。A ブロックの方が、現在トップ5点で4チームが並んでいるというところですね。B ブロックの方は、もう同じ4チームが5点で並ぶ。C ブロックが、3チームですね。で、D ブロックが3チームということですね。前回、どっかのチームが2連勝を上げて10点というようなこともあったんですけども、それが、叶わなかったというところで、今回ということになります。さあ果たして今回は10点台に、どのチームが行くのかということで4試合やってまいりましょう。まずは、B ブロックの方がですね、翼バファロー組対、エディ・ゲレロ・ロブ・バンダム組の試合からお届けしてまいります。試合開始です。初めてご視聴いただく方ありがとうございます。この動画はファイヤープロレスリングワールドのスティーム版、 PC 版のコンピューター同士の対戦、いわゆるロジック対戦にアーダコーダと実況をつけて遊んでいる動画です。架空ファイプロ団体ワールドマニアックレスラーズ、通称 WMW のオーナーである私、マスクド西岡が実況を務めさせていただきます。ということで今回はごめんなさい、毎年恒例となりました年末タッグリーグということで、32チームですね、4つのブロックに各ブロック8チームずつということで、各ブロックで総当たり戦を行い、上位2チーム、各ブロックの上位2チームが決勝トーナメントに進出、決勝トーナメントで優勝したレスラータッグチームが、年末タッグリーグ優勝チームということになるということですね。今回は視聴者の皆様にエントリーをしていただくということで、この32チームに入るための予選会まで開いてということになりましたのでね、まあエントリーできていない皆さんも一緒にね、いろいろ予想をして楽しんでいただけたらと思います。試合ルールにつきましては、基本ノーマルルールの30分一本勝負、クリティカルの発生率は普通で、5点方式ですね。勝てば5点、負ければ0点、引き分けの場合は2点ずつを分けて、リングアウト勝ちの場合だけ4点ということになっております。砂漠レフェリーはジョー・樋口さんということで、この年末タッグリーグではもうジョーさんが、おなじみということで、3カウントを叩くスピードが遅い、移動速度も遅い、場外カウントも反則カウントも全て遅くて、レスラーと正面衝突したら倒れてる時間も長いということになります。ということで、本日もやってまいりましょうかね。さあということで、今回ね、4試合行って8チーム、まあ、当然エントリーなんですけども、その8チーム中7チームが、前回初戦で白星を挙げたチームということなので、5点のチームがほとんどということになります。まあ、そうなると当然、10点、今回も勝って、5点を加えて10点というチームが現れたり、引き分けで、7点になるというようなことで分かれてくるということになるので、まあ、ここまで、まだね、1周全チームが1回ずつの試合を終えたばかりぐらいですので、なんですけども、前回、まあ、傷口に塩を塗るようなことを言って申し訳ございませんが、はやぶさ雁之助組が2連敗ということで0点となりました。で今回、どこかのチームが勝って2連勝して10点ということになれば、10点の差がつくということですね。で今回、まあ、あの優勝予想いろいろしておりますが、まあ、優勝予想ではなく優勝ラインですね、予想しておりますが、まあ、全、はい、8チーム参加ですから7試合ということは、全勝して 7×5 で35点、7勝はちょっと無理、5勝2敗
5勝2敗ぐらいじゃないといけないとかって言ってたんですかね。4勝3敗って言ったらね、ただの勝ち越しですからね、やっぱり5勝2敗ぐらいじゃないと決勝トーナメントにはいけないんじゃないかというのと、今ふと思ったんですけど、これね1位はあっさり決まるけど2位が全然決まらないというような、こうなんていうんですか、決勝リーグ戦を決勝トーナメントに行くための1位2位決定戦を、また開かないといけないというようなことになりそうな気もしてきましたね。まあまあそれは後の祭りというか、先のことは考えても仕方がないということになるんですけどね。まあというわけで、0点と10点の差がもうめちゃめちゃ大きく出るんじゃなかろうかということになるわけですね。ただまあそうなると今回、試合を組んでいる8チーム中7チームがどこが生き残るかということですよね。まあ、30分1本勝負なので、引き分けも当然ある、ちゃんと5点を手に入れることができるかということにもなるでしょう。さあそういう意味でこの現在戦っているハヤブサブラックバファローズですね、対エディ・ゲレロ、ロブ・バンダム組、前回は、まあ、ちょっと待ってください、ジョー・ヒグさんがやはり今回も巻き込まれましたね。まあ、これはね、巻き込まれるパターンが決まってるんですけども、ロープに飛んだ時にフラッと寄ってしまうという、でレフェリーの移動速度によってもね、パターンがちょっと違うかもしれませんが、まあ、走った時にこうやって当たって、なかなか起き上がれないと。でこれが今みたいな試合序盤、試合時間10分ぐらいであれば全く問題なんですけどね、これが試合終盤で来ると3カウントもしくはギブアップを奪うチャンスが、潰されるということになるので、まあ起きたら、大事故、まあジョー・ヒグさんにとっても大事故なんですけど、ただね、まあ偶然ながら1回の試合1試合で2回3回もそうあんまりならないんですけども、まあ今更ですけども、もうちょっと別のパターンもあってもよかったり、レフェリーが場外に落ちるとか、なんかそんなもあってもよかったのかなって今更思ったりしますけど、ね、まあまあさすがに、それは贅沢なのでそれ以上は言わずにということで、さあということでこの2人の予想、まあ翼バファロー組はギブアップを奪うことができるのと、ただ今回ねエディ・ゲレロが、チェーンズイリュージョンで白星スタートという、まあ、ファンにとってはもうたまらないシーンからのスタートとなりましたんでね、これはもしかしたらもしかするかもしれない、エディ・ゲレロ・ロブ・バンダム組が椅子を使っての勝利というのも考えられますね。ロブ・バンダムの方は、椅子を相手に投げてバンダミネーターですね。で翼はねこのあこれですね、いいですね、いいタイミングで出しますね。あしかも流血してくれた、これはいいですね。なかなかあれもね出ない技だったんですけども、まあ、今回やっぱりタッグマッチということで、あっさり試合が決まることなくじっくり、試合が見れるので、そういう技も出ていいかもしれませんね。もうサムネ候補の一つ、ちょっと黙りますね。はい、さあ、まあ、この翼がね前回どんなフィニッシュだったかちょっと記憶にございませんが、これですね、これ翼 の、 一応必殺技というか、めんどくさいからめんどくさい言ったらダメなんですけども、僕が手抜きをしてるんですけども、変形のドラゴンスリーパーというんですかね、普通のドラゴンスリーパーは、首を逆に締めるだけなんですけども、さらにそこに一手間加えて、腕をバックで取ってるという変形のリストロックみたいなのを加えた、ドラゴンスリーパーなんですね。がこれが、まあ、見ようによっては、腕を後ろで取ってるようにも見れなくもないから、もういいやそういうことにしとこうということに確かした技、あれそれが必殺技だったら違うかったかもしれん、まあいいか、試合が終わったらわかるでしょう、ということでその翼がギブアップを取ってフィニッシュというのが可能性がありそうな気がするんですよね。ただこれねブラックバファローもそういう技なんか持ってたんちゃうかったっけな、確かグランドコブラ、グランドマンジ
かなんかその辺が確か必殺技になってたような気がするので、このマスクマンコンビ実は侮れないような気もしてきましたね。まあ今回も試合で2試合続けて勝てば、そういうのがはっきりしてくるということになるでしょう。さあ試合時間まもなく18分というところ、もう早くも折り返し点通過。さあということで、ちょっと青コーナーの方がなんて言うでしょうね、寝技を多く出している、ギブアップを奪う技が、多く出ているような気がします。ただ、大技手数に関しては、おお、これはいいですね。この間あーいいです、かっこいい。今の あれですね、あのただのミサイルキックじゃなくて、スーパーライダーキックか、片足キックが出てましたね。へー、あの2プラトンっていうのはどのタッグチームでも大体出るはずなんですよね。いや、ミサイルキックとかを出せるっていう条件があるのかな、もしかして。コーナーで組んだ時に出す2プラトンではないんで、あー、これはかっこいい、今のは。ロブバンダムの5、おー、そしてチェリーズ、これはどうだ、決まってもおかしくないか、どうだ、そして、あー、そうか、試合権利がないのか、ロブバンダム、これは生かしたい。さあ、椅子を渡されて、困惑するバフォロー、あー、逃してしまう、中流血もしてたのにな。さあこれは青コーナーはなんとか、首の皮1枚助かったというところでしょうか。さあ翼が機動力を生かしてフランケンシュタイナーホイップ、いやーちょっと今のは、いやーなんかこのいいですね、この攻撃力じゃない、飛び技の多いハイフライヤー同士の4人が揃うとこういうシーンが生まれてくるということなんでしょうかね。あのコーナーの2プラトンは通常のコーナーで同時に組んで決める2プラトンと、今の肩車してスカイハイ方式というかね、ダブルインパクト方式で決める2プラトンと2種類あるんですよね。2種類でしょう、これがあるので、まあそういうのが出ると楽しいですよね、タッグマッチならではということになります。さあ大技をバファローが決めて、あ、これが必殺技やったかな、翼はようわからなってきた。さあここで、お、ロブバンタムがリング中央に乗っていきますが、ここでタッチに行く。試合時間はいつの間にか22分経過。さあお互い大技はクリアしていますけども、今一つ決め手がフィニッシュがなかなかないというところ。そうなると赤コーナー、チェアーズイリュージョンなどが決まるか。おー、スプラッシュ、おー、いいですね、ロブバンダムいい動きをしている。さあブラックバフォローが大ダメージ、ジャンピングパイルドライバーを決める。試合権利があるのはブラックバフォローとエディゲレロですが、これは走ったらダメだ、そこに行ったら。さあエディゲレロ、このチャンスを生かすことができるのか。残り試合時間は7分、バフォローが、あー、タイガードライバー、うん、これはニアロープ。さあ4人が入り乱れる、いや翼は引き込んじゃない、エプロンに戻る。さあエディゲレロがこれは飛んで、あー、しかし当たらない。さあ今度は翼が飛ぶか、どこを見ていいかいいか分からなくなってきた。翼も場外に行く。さあこの場外で4人2方向で戦う、どちらが権利があったっけ、忘れた。バファローとゲレロだったかな、試合権利があるのは。ね、ジョーヒグさんが流血した方、顔でそっちを見てますから。さあバファローがまずは戻る。エディ・ゲレロがちょっと時間かかってますが、ここでリングに戻る。試合時間は24分経過、残り試合時間間もなく5分というところで、ここは最後翼に託すのか。エディ・ゲレロが捕まる。さあボディスラムで、あ、ギブアップを取る技、2プラトン合体パワーボム、いや違う、さらにネックブリカー、あー、そこでバファロー行ったらいかんのよ。ロブ・バンダムは生還。さあこれで翼が捕まる、いやバックドロップで取ったのはエディ・ゲレロの方。さあロブ・バンダムにタッチ、残り試合時間は間もなく4分というところ、何か一つ決まればというところですが、試合権利があるのは翼とエディ・ゲレロじゃない、ロブ・バンダム。さあロブ・バンダムがこれは、お、駆け上がり式、おー、ボディプレー、ボディアタック、あー、しかしニアロープ。さあこの辺、あー、ここでバンダミネタ見事に決まった、しかも流血もさせた。そして5スタースプラッシュですが、違う、あー、いらんことしてる。
なあ、これはチャンスを逃した。いやー、試合ではペースを握ってるのは圧倒的に赤コーナーの方なような気がしますが、さあこれはちゃんと当たるか。当たる、翼に行った。しかし権利があるのはブラックバファロー。さあ残り3分切ってる。おお、これはブラックバファローが抑えた。そして何かギブアップを取る技でどうだ。これは、いやー、しかしロバンダム耐える、耐える、耐える。今のは決まったら大金星というところか。さあエディ・ゲレロが走って DDT。 しかし試合権利があるのは場外に行った。さあ試合時間がどんどん過ぎていく。残り2分を切ってる。場外でそれを決めてる場合じゃないのよ。さあ翼が前に落としていく。そして飛ぼうとするけども、これは意味がない。さあカウントが進みます。場外カウントが進む。そして翼の猛攻が進む。エディ・ゲレロはボコボコにやられる。さあどうだ。あ、これで5スタースプラッシュを再び決めるが、残り1分、残り1分、ここで、あ、立ち行かない、カバーン、時間はそこじゃない。さあブラックバファロー、あー、チアズイルジュが決まる。 KO はない。いやー、タッチに行ったら30秒、奇跡起きるか。どうだ、10点いかない。残り20秒、プレスに行くが、残り10秒、決まらない。いやー、翼がカバーに行ったが相手が違った。お互い一歩も譲らずというところでしょうか。まあ、なんて言うんでしょうね、お互いいい点をいっぱい出したけども、歯車がうまく噛み合わなかったというところでしょうかね。30分時間切れ引き分けということで、お互い2点ずつを分けたということで、最初に申し上げた初の10点台は未だ生まれずということで、次の試合に行きましょう。さあというわけで、次の試合ですね、C ブロックの方から三沢光晴清宮海斗組対ジャンボ鶴田ブルーザーブロディ組ということで、さっさと行きましょう。試合開始です。はい、さあというわけで、いきなりオープニングで三沢と鶴田の方試合と戦いということになりますね。三沢光晴、三沢清宮組が、現在5点、初戦を白星で飾りました。鶴田ブロディ組が0点、初戦黒星スタートということになりましたね。まあ、これが、アンドレ組、アンドレ関係あったっけな、アンドレじゃない、馬場西岡組も含めてね、こう波乱の幕開けとなった、試合と、アンドレもそういえば引き分けてるんですねということになりましたのでね、そう考えると鶴田ブロディ組は、とにかく0点から脱却しないもうというか、あれですね、負けるわけにはいかないということですね。で、前回もちょこっと言いましたけどね、この C ブロック、まあ、なぜか偶然にこの全日食が、かなり強いということになりますので、まあ、そういう意味で言うと、この日本人トップレスラーであった鶴田、そして外国人トップレスラーであったブロディ、そのトップ同士が組んだ、鶴田ブロディ組がこの全日職に強いリーグで敗退していくのはちょっとこうね、私オーナーとして並びにエディ、ファイプラーとしても、叩かれそうな気がするので、できたら頑張っていただきたいと、切に思うわけでございますが、まあ勝負の時は、勝負は時の運、全く分からんということなのでね、この試合もどうなるか。ただまあね、その前回その鶴田ブロディ組がこう攻め立てたけども、最後このやっぱり重要なフィニッシュの部分に手が届かなかったと、しっかりとダメージを与えることはできたんだけどもというところですよね。で、思い返せば昨年の年末タッグリーグ、これ前回の鶴田が絡んだ試合でも申し上げてますが、確か鶴田が小橋と組んで、タッグリーグ戦に出陣したんですけども、引き分けが多かったと。でその頃からまたさらに鶴田はブラッシュアップをしているような気もするし、タッグパートナーをブロディに変えてということになるんですけども、スロースターターと言いましょうかね、こうダメージを与えることはできるけども、30分しかもタッグマッチということでなると
ちょっと決めきれない、これよく言いますね、決めきれない、相手にダメージを与えることはできるけども、スリーカウントもギブアップも奪うことができない。シングルマッチであればそれをやってきて、それが鶴田の場合は俺たちの時代選手権で優勝、ブルザブロディはミーたちの時代だウィー選手権で、結局優勝は逃しましたが、まあまあの活躍というところで、ここ一番では、やはり勝つことができているレスラーということにはなったんですけど、そう考えると青コーナーの方が、三沢清宮の方が、これですね、フェイスロック式の、なんとかかんとか、なんとかかんとか何久しぶりだ、久しぶりでもないか、出ましたけども、フェイスロック式のストレッチプラムでしたっけね、なんか三沢と川田の技のいいところを取ったっていう、あの技でギブアップが十分取れますし、もちろん三沢ミサルは、フェイスロックというギブアップを取る技がありますので、このギブアップを取る技が、得意技としてあるかないか、試合終盤で、ロジックが組まれているかどうか、いわゆる瀕死の時ですよね、まあ、この話するとまた長くなるんですけども、このファイプロのロジックをこう考えていくというか、極めてまでは僕は全然言えてないんですけども、考えていくと、この瀕死という項目ですね、これをどう使うかっていうのはかなり、同じようで全然違うんですよね。相手のダメージが大と瀕死、この瀕死が、選べるところをどう使うかっていうのが一番、一番じゃないか、まあ、重要なところの一つですよね。なのでその相手が瀕死になっている状態でギブアップを奪う技、別に普通のキャメルクラッチでも、ボストンクラブでも四の字固めでもいいんですけども、そのレスラーがその技でフィニッシュを取ってふさわしい、そのフィニッシュで試合が、決まっても別に異論が湧かないという技であればね、全然いいんですけども、じゃあそれをジャンボ鶴田が、逆エビ固めで勝ってしまったら、もうちょっとどうなの、バックドロップじゃないのかな、ブルザブロディが、キャメルクラッチで、いやキャメルクラッチばっかりない、例えばブルザブロディが四の字固めをかけることはあってもいいんですけど、あくまでもそれは痛め技であって、痛めつける技、試合中盤で使う技であって、それでフィニッシュというとブルザブロディのそれこそ哲学には反しているということになってしまうということになるので、その技がないと、そこにハイプロのシステムが、掛け算されたときに、勝ち負けの難しさが出てくると、スリーカウントを奪うことが、この2人のレスラー、赤コーナーのジャンボ鶴田、ブルーザーブロディの命題と言ってもいいんでしょうかね、この役目というかになるんですけども、それが難しい。ただ前回の収録の時に、スーパーストロングマシーンがスリーカウントを、奪うという、まあ、なんかこう僕にとっては神々しいまでのシーンが生まれましたね。そうなるとこのジャンボ鶴田ブルーザーブロディがスリーカウント、バックドロップ及びキングオブニードロップなどで奪っても全然おかしくない、やれるはずだと思う、あいつにやれて、あでもそうかな、でもパワーブロックとかじゃない、直接カバーに行く技じゃないからな、そういう意味ではやっぱり苦しいかな、単独の技からのカバーホールに行くという一つ技を加えるというか、時間タイムロスがありますからね、だから、まあ、それでも勝ってほしいなやっぱりね。さあというわけで言ってる間に試合時間が13分経過ということで、まだキングコング2位は出てませんが、ジャンボ鶴田のバックドロップは出たので、青コーナーの方三沢清宮組にダメージを与えることには成功している。そしてこのちょっと記憶がね曖昧なんですけども、ブルーザーブロディには、スタンハンセンという鳥獣コンビというタッグチームが、名タッグチームがあり、ジャンボ鶴田には、鶴竜鵬という天竜源一郎との名タッグコンビがありましたので、この2人タッチワークに関してはロジックでいうところのちょっと高めにしてたような気がするので、クイックタッチになってるんでしょうね。だからタッチワークの人に関しては決して悪くはなさそうなんで、あ今のエルボーが一瞬遅れましたけども、まあこれ、長年のね疑問
だったのは、そのタッグマッチ並びに、まあ、バトルロイヤル等で、ちょっと待ってください、ブロディが椅子を持ち出しましたよ。さあこれで、あ、今のは当てたかったな。カットプレーに行った時にその技がダメージが発生するのかどうなのか、バックドロップに行こうとした時にカットして、バックドロップのモーションには入ってるけども、ダメージはあるのかないのかっていう疑問があったんですけども、これは多分技クラフトモードが、できたおかげで、そのモーションが始まってからどの時点でダメージが入るかっていうのを、一応確認というか指定ができるんですよね。だから相手が例えば投げられてバックドロップで言うと、相手の頭がマットに突き刺さる瞬間にダメージの D という文字が、設定されていると、そこでダメージが発生するようになっているので、要は投げてる途中で、カットされたら多分ダメージは入っていないんでしょうね、多分ですけど、これは分かりません、あの絶対ではないですねと僕は思ってるんですよね。ということはカットした場合、そのタイミングにもよりますが、カットしたらやはりダメージは免れることができるではなかろうかというところで、ジャンボ鶴田が清宮に、コーナー最上段からのジャンピングにちょっと大技を決めていきましたね。さあここで、ジャンボ鶴田と清宮、まあこの4人が並ぶと、まあそのプロレス史云々で考えると、清宮はちょっとやっぱり1枚落ちるという感じにはなりますが、今その僕の言葉に対して清宮がノンノンノンと言ったように見えたのは私だけでしょうか。清宮も十分この格闘ファイプロ団体 WMW のリングでは活躍できるということを今示したでしょうね。さあ4人が入り乱れてまいりました。試合時間が19分、大技がバンバン出てきましたね。さあここは、うわー、ちょっとジャンボ釣れた、これは被害をこう思ったか、いやバックドロップ、いやいやコブラで、あ、こういう技があるか、拷問コブラ、これでギブアップは十分取れるでしょう。さあ試合時間まもなく20分というところ、大技が出てきて、あ、これは前に落としていく、タイガースープレックスも決まる。清宮が鶴田を投げますが、これ正面衝突。さあ試合時間20分、残り試合時間が10分というところ、大技が決まった方がというところ、不気味なのはキングコング2位がまだ出ていないというところではないでしょうか。そして当然今回のシリーズクリティカルの発生率は普通ですので、キングコング2位もしくはジャンボ鶴田のバックドロップ一発で決まるという、今は鶴田ナイスアシスト。さあギブアップをどうだ、これでギブアップを狙えるが、これがなかなか決まらない。さあ鶴田、清宮を捉え切ることができるのか。さあブロディが、これは何がしたいんだ。さあバックドロップで、いやー、それを清宮がさすがに察知して返していく。さあお互いなかなか起き上がれない。ここでブロディにタッチ、鶴田は清宮を捉えて一つ何か、あー、アシストしたかった。こういうところでちょっと面を分かれるような気がするな。そう、あ、そして鶴田はいらないところで王をする。あー、そしてこれは当たるか、ヒットする、ヒットした。さあこういう場合2人が出てると、ああいう技、ムーンサルトプレスなどは決まらないことがよくあるんですが、それをブロディさすが、きちんとターゲットを絞って当てることに成功。そして三沢を捉えてギブアップを迫りますが、鶴田清宮をカットしない。さあバックドロップ、これを狙っていたのか。さあブロディにタイガースブレックスホールドですが、これはカバーじゃない、ニアロープ。さあどうだ、シャウトで場所はいける、キングコング、苦手ない。さあバックを取って、バックドロップ、いやいや、ワンハンドバックブリーカー。さあブロディが余裕を見せるが、時間が過ぎていく。さあ鶴田にタッチ、この2プラトンを決め、あーどうだ、これ鶴田が捉え切ることができるか。残り試合時間も考えると、これが最後のチャンスになるか。鶴田がパワーボムで決める。さあどうだ、ブロディカバーに行けるか、清宮が早い、あー2で返した。さあ鶴田さすがにパワーボム系はそう簡単に決めさせないか。ダギーガ戦はローリングエルボーが出る。さあ鶴田これはタッチに、あー逃してしまった。ここで手からスルリと勝利も逃してしまったのか。タイガー、あータイガードライバーきつい方からのナイス連携、しかしギブアップを奪わせない。
なんとかブロディがカット、逆に鶴田が決めてみせるが、これは清宮も耐えるでしょう。なかなかこの4人からギブアップを奪えるない。あーしかしぐあー、それは三沢がカット。さあ三沢が勢いでロープに乗ってボディープレスも決めていく。清宮が今度は狙う、どうだ鶴田、ギブアップしてしまうのか。これはニアロープ、残り試合時間5分を切って、さあ三沢がロンリーバトル、いや清宮がロンリーバトルですね。三沢がブロディに捉えられているという状況。いや清宮もまた展開を返し、試合をバラ返していって、逆エビがダメで、どうだこれ、あーいやー鶴田ブロディはやはり勝てないのか。そして清宮が大金星と言っていいでしょう。試合時間26分19秒、逆エビ固めで、清宮あの技があるのに、あえて逆エビ固めで、ジャンボ鶴田からギブアップを奪った試合でした。三沢清宮組が10点一番乗り、そして鶴田ブロディ組がなんとなんと2連敗。さあどうなりますか？行きましょう。まだやりますね。はい、では、ここでね時間を食っていると収録時間がまた伸びるので、3試合目いきましょう。 D ブロックの方からアントニオ・ホンダ男色 D の組対坂口誠二バッドニュースアレン組ということで試合開始です。はい、さあということで、まあね、あのネームバリューということだけで言うと、このホンダ D の組が5点というのは本当にもうそれだけでも大金星と言えるかもしれませんが、いやいやファイプロの世界では何が起こるかわからない、さらに、私もどっちが勝つかわからないとしか言いようがない。まあ今のねさっきの三沢清宮、組の勝利に関してはなくもないかなと思ってるんですけどね。まあ、今回のこのね対戦カード、いやでもこれもどっちが勝ってもわからないって感じですかね。坂口アレン組、まあ、お互い、5点同士ということで、先ほど三沢清宮組が別ブロックでありますが10点、全ブロックで10点一番乗りとなりましたが、この2チームがどちらが勝ったらまたお互い10点、もちろん引き分けもありますからね。そうなるとこう遅れを取るということになりますけどね。いやー分からんなやっぱりな。ただまあね、今回、今回じゃない、前回ですね、坂口アレン組が、まあ、バトニュースアレンがね、散々ずっと言ってましたけども、ゲットブラスター、円錐切りをもう連発していくということで、必殺技を連発して、まあ、勝利に、導くことができたと。どんなフィニッシュだったかちょっと忘れてしまいましたけどね。であと坂口誠二が、相手の腰に1点集中するファイトと、ちょっとだからその2人ともが同じところを狙うということではないんですけども、ギブアップを奪うレスラーとダメージを与えるレスラーというコンビネーションがうまくバランスが取れていれば、ということにはなるんじゃないかと。対するアントニオ・ホンダ男子の D の組、ネームバリで言えばというような話をしましたけどもね。まあ、前回勝って、誰に勝ったんやったっけな、オープニングでしたね。そうですね、あ、長州武藤組に勝つということですよね。まあ、この一勝をこう守ることができると言いましょうかね、こう伸ばすことができるかというと、まあ、この4人の中でいくとアントーニオ・ホンダがということにはなるんですが、私の好みでね、ちゃんとしたレスラーに仕上がっていると、アメリカンプロレスの、キックとパンチで試合を作るというやつですね。それにもちゃんと見てられるレスラーとして、仕上がったと思います。さあというわけであっという間に試合時間5分経過で、あとはね今回まあ男色先生が行う男色殺法がどこまでこうなんていうんですかね、こう威力を発揮するかというのは思ってるんですけども、これはね過去にずっとこの男色先生がいろんなリーグ戦に、エントリーして
そういう期待を何度もしてるんですけども、意外とねあんまりなんかその男子殺法がめちゃめちゃ出てどうこうっていうのはあんまりなってないんですよね。まあ、これはあのエディットした時にその私が男色ディーノというレスラーは実はガチで強いという風に調してみようと、そういう目標を持って今のようなタックルをね入るとかマウントを取るとかっていうようなファイトスタイルにしたこともあって、その男色殺法一辺倒ではない、ただの色物ではないぜっていうような風にしたかったっていうのが、まあ、あだと言いましょうかね、それが結果良くなったのかもしれないですよね。ちょっと中途半端な感じになってるというのは否めないというところでしょうかね。ただまあそれで、一応渡り合ってるということなので、まあそれも男色 D のいいところ、まあハイプロの場合ロジックを、ピシッと組んでいてもそう思ったようにいかないことが多々あるというのはね、まあ何度も言ってることで、男色 D のキラーの部分と、男色 D のエンタメのファイトスタイルが、どっちによるかはその日によって違うというようなことでなりますから、まあ、それがハイプロのまたいいところじゃないかなと、何でもかんでもそういう風に解釈してそれはファイプロのいいところっていうようなね、曖昧さがいいところ、同じ結果にならないというようなことですかね。さあというわけで間もなく試合時間10分というところですが、まだまだ一進一退というところでしょうね。注目はやはり、アントニウス・アレンのねゲット・オブ・ラスター、いわゆるエンジン切りが、出るかどうかで、以前も申し上げましたが、このバッドニュースアレンのゲットブラスター、延髄切りは、特殊スキルで、本来ハードボディを装備させるところを、あれ何やったかな、一撃必殺やったかな、2回、その試合で2回目までは、必殺技のダメージが 2.5 倍になるという、スキルを持たせています。これがねシングルマッチではかなりの威力を発揮するんですよね。まあその条件を、延髄切りを出すという条件を作り出すまでは難しいんですけども、そこにうまく導いてあげることができれば、延髄切りゲットブラスターを出した後 100% 優先動作でカバーに行くようにしておけば、3カウントを奪える可能性がある。まあ通常の延髄切りよりもダメージは当然高いわけですからね。ただそれが序盤に出てしまうとダメだと、そのタイミングの測り方はすごくロジックとしては難しいんですけども、まあうまくいけばですよね、一発で決める。ただタッグマッチにおいては、当然ながらカットプレーがあるので、ゲットブラスターを決めたとしても 2.5 倍のダメージを与えたとしても、3カウントが奪えないと。ただでもそれ自体は 2.5 倍のダメージを与えているということには間違いないですからね。あれどうなんでしょうね、あの V ダメージも 2.5 倍になるのか、体力だけなのかな、ということは、体力をめちゃめちゃ奪うことができるから、タッグマッチでは決して悪いわけではないわけです。ただまあその分バトルチャレンは3カウントを奪われやすくなるという傾向にはあるんですけども、まあジョージ・フーチさんのおかげといいましょうか、この試合形式だと3カウントはあまり恐れずに足らずというようなところなのかもしれません。だから前回勝った、だからそれが試合を重ねていくうちに、はっきりしてくるということなんでしょう。さあ試合の方に集中していきましょうと言いつつ何か喋りそうですが、試合時間まもなく15分ということ、ちょっとなんかあれですね、こう場外戦の荒れ気味の試合に、おおゲットブラスターが出た。しかし試合権利があるのは今場外にいる多分アントーニオ・ムダなんでしょう。さあこれで、しかし男色ディーノが、男色ディーノも返す刀でナイトメアでお尻に、パンチを食らって、坂口誠二が戻る、さすがに戻りましたね。さあしおお再びアントニオ・ホンダが場外に蹴り出されました。さあ試合権利があるのはアントニオ・ホンダと坂口誠二、いやーよもやアントニオ・ホンダが坂口誠二と戦えるとは、思わなかったでしょうね。
さあ坂口誠二が徐々に、相手レスラーの腰に、照準、標準、照準を合わせという感じになった。さあこれは立ち、ああ捉えた。おお、いいですね。ドラゴンスクリューからアントニオ本田がこのまま坂口誠二を捉えることができたらねというところですよね。このカットじゃない、タッチに行くのをどれだけ抑えれるかっていうのが、このタッグ戦の一つのこうなんていうかね、キーポイントになるような気はするんですよね。足が速いレスラーはやはり、タッチに行こうとするとやすやすとタッチできるのが、足が遅いレスラーになると、それが遅くなってローンバトルを強いられるということになるわけですね。さあ抱きついていった男色 D のキラーぶりを見せてくる垂直落下式のブレンバスター。さあからのエルボードロップホールド、坂口誠二これを慌てて飛び出す。関東日本ではちょっと遅れる。ここで4人入り乱れる。これを制する方がアントニオ・ホンダの、ハルク・ホーガン好き、アメリカンプロレス好きがここでちょっと、出たというとですね、U をやってみた。さあここで あれバットニー・ザ・リンがすかさずタッチ、いいですね。からバックを取ってバックドロップで坂口誠二に渡った。これはナイスコンビネーション。バックドロップから逆エビ固め。前回坂口誠二のこの反り型の逆エビ固めでギブアップを奪ったんじゃなかったか。さあ20分経過、残り試合時間10分というところで男色ディーノのナイトメアが決まり、これはギブアップが奪える技です。カットが一瞬遅れたぞ。これは前言撤回しないといけませんね。エンタメ殺法が、男色殺法がここで光ってきた。試合時間20分22秒、男色ディーノのナイトメアですね。これ本来は、男色ディーノが2枚パンツを履いておりましてね、上のオーバーパンツを脱ぎ、膝まで下ろし、あれ、なんちゅうんですかね、紐みたいなパンツね、ティーバッグを履いたままの状態で、屈伸を繰り返し、相手チームもしくは誰かからセコンドからパンチを食らって気絶してお尻をビタンと落とした時に、お尻が顔に乗る、そんな技の説明はまあどうでもいいですかね。試合時間22分22秒、ナイトメアで男色 D のが坂口誠二からギブアップを奪った試合でした。疑惑の判定と言われるかもしれませんが、決まったものはしょうがないということで最後の試合に行きましょう。さあというわけで A ブロックの方に、から最後の試合4試合目ですね。ザ・シーク・アブドーラ・ザ・ブッチャー組対鈴木ミノル対ザック・セイバー・ジュニアということで行きましょう。試合開始です。さあというわけで、こちらもお互い5点ずつということで、まあシークブッチャー組が、相手チームを流血させる、そこまでできればもうお前たちはこれで十分だと言われてもおかしくないチームですが、前回見事に5点をゲットして白星スタートと。ヒールコンビとしてはね、なんか勝ってはいけないような、なんか、雰囲気もありますが、でもそこはね、私のこのファイプラーとしての成長といいましょうか、まあ、これは別に自慢じゃないですけど、昔はね、この2人、そしてタイガー・ジェット・シーン、とさらに上田馬之助、この辺りのレスラー4人は、変な話、もう勝てなくていいと、もうとにかく相手を流血させることをやれば、それらしい、ヒールレスラーらしさが出ればいいというようなことを昔はね思ってエディットしてたんですけども、いやーそれじゃちょっといかんだろうということで、それもやりながら、ちゃんと勝つこともあるというようなレスラーに仕上げようというような、ちょっと待ってください、バットでフルスイングしましたね、ということを言ってたんですけどもね、
まあ、それがうまくいったかどうかはまだ1試合で測るのはちょっとまだ早計、気が早いような気がしますけども、見事に5点ということになりましたんでね。ただまあ場外戦に関しては相変わらずね、ギリギリまで残るロジックになってますんで、両者リングアウトもしくはリングアウト負けというようなことも十分考えられるということになるでしょう。さあということでね、ちょっと余談をこんな4試合目にもなって話すのもどうかと思いますが、先日ですね、まあ、あの前回も多分ちょっと言ったと思いますけども、レイ・パロマっていうレスラーを作ろうということをやって、まあ、当然いつものようにそのレスラーを作るときにはそのレスラーの試合動画をとにかく探して、まあ、情報を、収集してから、制作に取り掛かるというようなパターンが出来上がってるんですけど、まあまあ当たり前のことなんですけど、でそれをやってるときにレイ・パロマ対矢野啓太っていう新日の矢野じゃない矢野っていうのがいるんですよ。昔ワラビーかなんかいう団体を作ってたりとか、もともとバトラーズにいたレスラーなんですかね、顔にピエロっぽいペイントをして、いるレスラー、ただ見た目はそういう感じなんですけども、かなり、まあ、バトラーズ出身ということもバトラーズ経由っていうのかな、レスラーなので、しっかりとしたレスリングテクニックを持つレスラー、いろんなことができるレスラーですね。今も活動されてて、たまにインディーフリーとしてたまに、どっかに出てたりとかすると思うんですよ。でまあそのレイ・パロマ対矢野っていう試合を見てて、で、まあ、それはテクニシャン同士の戦いで、まあ、まあ面白かったんですけども、でその矢野がなんかちょっと面白くて、でそのこの矢野っていうレスラーは全然エディットするつもりはないんですけども、その矢野が昔 DDT にいた頃にちょっと揉め事を起こして、辞めたっていう経緯があって、でそのきっかけになったかどうかがわからないんですけども、矢野対原島っていう試合があるんですよね。シングルじゃなくタッグマッチで、シックスマンやったかな。でそれがね、あのタッグマッチなんですけども、ちょっとガチっぽい試合になってるんですよ。会場はノーリングマットプロレスですね。これは検索してもらったら多分今でも出てくると思います。矢野原島対矢野って言って調べたら、試合序盤はちょっとおちゃらけた試合なんですけど、試合中盤から、終盤にかけて、ガチっぽい試合になってくると、セメントマッチ、ね、だから一般的には世間的には矢野が仕掛けて原島がそれを、封殺したというふうに。でまあ、その矢野のことがちょっと気になって、でその矢野の試合を見たりしてて、当然矢野関係の試合が、おすすめで出てくるんですけど、そこに矢野対ネグロナバーロっていう試合が出てくるんですよ。でネグロナバーロって誰じゃこれとかって思ってたんですけどね、このネグロナバーロっていうのが、メキシコのルチャレスラーの重鎮じゃないんですけども、まあまあ、マスクかぶってない素顔のレスラーなんですけども、僕が好きな体型なんですよ、ゴツゴツした感じのね。でこの矢野と試合をするんですけども、そのテクニシャンというか、レスリングテクニックがそこそこ高い矢野と、その、ネグロナバーロっていうのがかなり渡り合って、ルチャのレスラーのはずなメキシコのレスラーのはずなんですけども、飛んだり跳ねたりよりもじっくりとグランドレスリングで見せるというタイプなんですよ。ほんでこのネグロナバーロっていうのがこいつ誰や、こんなん知らんぞと思って調べてたら、今度ネグロナバーロ対、やっとここで話が出てきました、ザック・セイバー・ジュニアっていうのが出てくるんですよ。まあ、ザック・セイバー・ジュニアが、今ほどまだメジャーじゃなくてフリーとしていろんな団体、日米、メキシコをこう、メキシコはなんて言うか、なんか言いますよね、をこう渡り歩いてる時にやった試合だと思うんですね。でこのザック・セイバー・ジュニアといえば、皆さんご存知のようにこのグランドテクニックで見せる、それだけで飯が食えるというレスラーではあることを皆さんご存知だと思うんですけども、そのザック・セイバー・ジュニアと、ちょっと年配のネグロ・ナバーロはめちゃめちゃ渡り合うんですよ、平気で。でその試合もネグロ・ナバーロが勝つんですよ。でもメキシコの試合なんで、地元だから勝って当然のような感じもするんですけども、それを抜きにして、アウェーとかっていうのを抜き、ホームとアウェーを抜きにしても、納得ができるフィニッシュまでちゃんと持ち込むという、ザック・セイバー・ジュニア
まあ、僕が、ね、知らないだけで世の中にそんな、レスリングテクニックの名手はいっぱいいると思うんですけども、そのザック・セイバージュニア相手にここまでやるレスラーがまだ全然知らないレスラーがいるんだなっていうようなことをこの間ちょっと見つけたということです。ネグロ・ナバーロというレスラーのことをご存知の方がおられたら、またコメントいただけるとね、おさわさん、私が急に作るのって言い出すかもしれません。まだリストには載せていないんですけどね、ネグロ・ナバーロというレスラーを置いて、まあ、世界プロレスの世界はまだまだ広いな、まあ、私がただの無知なんだなと思いながら、今日も頑張っております。皆さんいかがお過ごしでしょうか。さあというわけで試合の方にもう集中していきましょう。さあ見事試合時間14分経過の時点でもう赤コーナーは、赤コーナーというばかり、赤コーナー関係ない確かに今うまく言えそうな気がしたんですけどね、コーナーの色と同じく両者、真っ赤っかというところ、青コーナーは涼しい顔というところでしょうかね。ただこの赤コーナー鈴木ザック組も、まあ、先ほどから申し上げているようにグランドテクニックに長けている2人ですので、フィニッシュを取る道筋はいくつもあるというそういう意味で言うと、今回、勝つ方法いつでも勝てる、いや違うな、勝って当然、いやそれも違うな、どうやって勝つんだろうって悩まなくていいというタッグチームではあると言えるでしょう。鈴木軍ということですよね。ダメージを与えることもできる、そして関節技でギブアップを奪うことができる、どちらかというと鈴木みのるがダメージを与える、あうわこの今ツープラトンいいな、サムネ候補やな、とりあえず鈴木軍なんとかみたいな感じにしましょうかね。いや分かりません、今日はサムネ候補はいろいろですが、ということになるんですよね。ただこの流血というのがね、今回タッグマッチにおいてはどれぐらいのウェイトを占めるか、まあ、昔はねこの流血させることで、絶対的に有利な展開ということで流血させることができるレスラーは強いというような、見方をしてましたけど、ここちょっとね最近は流血してもあんまり関係ないんちゃうかと思ったり、もちろんそのスキルでね、流血した時の回復力が高い低いなんていうのを設定することでその差をつけることはできるんですけども、それでも勝ってしまうレスラーがいるので関係ないのかなと思ったりしてるんですけどね。だからそれも今回このシークブッチャー組が白星を重ねていくようなことが起きればやはり流血はっていうことになっていくんでしょうかね。それを今回の試合で決めるのも想定ですが、それを鈴木みのる作成はですね、あらいやーやはり流血なのか、それともシークのこの殺人キャメルクラッチはダメですね、キャメルクラッチが、いやーこれはちょっと拷問キャメルクラッチ、いやー鈴木ミロルザックセイバージュニアのお株を奪う技がここに一つありましたね。いやまあ別に忘れてたわけじゃないんですけども、試合時間18分49秒、拷問キャメルクラッチによりザ・シークが鈴木ミノルからギブアップを奪った試合でした。さあシークブッチャー組が2連勝ということで、これはもしかすればもしかするというようなことになってきましたかね。鈴木みのるザックセイバージュニア組は、両方とも血まみれにされて、ギブアップも奪われてということで踏んだり蹴ったりということになりました。試合評価 86% なんて何にも気にせずこの2人はやっていくということなんでしょう。さあというわけで、本日もなんとか1時間以内に、4試合終わることができましたので、いつものようにお手製の星取り表の方に行きましょう。はい、というわけで見てまいりましょう。ちょっと分かりづらいですけども、青で塗っているところが本日行われた試合、黄色で塗っているところがすでに終わった試合、ピンクのところが次回の対戦予定となっております。進行順は違いますが、 A ブロックの方から本日の試合振り返ってまいりましょう。まず A ブロック、シークブッチャー組が鈴木ミノルザックセイバージュニア組を破って、これで10点と
いうことで2連勝これは大きいような気がしますけどどうでしょうね。まあどこでこけてもおかしくないようなシークブッチャー組ですが、この2連勝ということで大きなリードを奪ったことは間違いないでしょう。では B ブロックの方行きましょう。 B ブロック本日行われた試合、翼バファロー組対エディゲレロバンタム組、引き分けまして2点ずつを加えて7点ということになりました。まあ10点がいないんですけどもね、次の試合もまだ0点同士の対決になるので、葛西沼沢組と防護忍び組が、10点取ればまたこれで大きく変わるということになるでしょう。では C ブロックいきましょう。本日行われた、ごめんなさい、 C ブロック、本日行われた試合が、三沢清宮組が鶴田ブロディ組を破って2連勝、これで10点単独トップ。鶴田ブロディ組がなんとなんとの2連敗ということで黄色信号点滅と言ってもおかしくないでしょう。ただまあね、今回何度も申し上げているように、各ブロック上位2チームが決勝トーナメント進出ということなので、0点ですけども、まだ可能性はないことはないけど厳しいな。さあどうなりますかということですね。では最後 D ブロック見ていきましょう。 D ブロックの方は、アントニオ・ホンダ男色 D の組が坂口アレン組を破って、これで、ホンダ D の組が2連勝の10点ということになりました。まさかまさかのというか、まあでもね、何が起こるかわからないということで、いやこうなると他のチームわからないですね。はい、ということでやっぱりわからないということで、本日も4試合こういう形になりました。まあ、前回もねちょっと言いましたけども、展開はなかなかスローですけども、毎日やっておりますので、見逃すといつの間にか入れ替わっているかもしれませんのでね、お見逃しのないようにチャンネル登録をしていただければと思います。というわけで、よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございます。今回はこの辺でお別れです。明日もお会いしましょう。ではまた。